リンクスタート。何か知っているの？以前参照したデータから関係ありそうな情報を拾い上げただけなので完全な情報ではないのですが、心当たりはいくつかあります。パパとママが困っている時は私も力になりたいですから。今2人が結婚したという値はシステムの不具合が起きた時に壊れてしまったのだと考えられます。なのでパパとママは祝福の儀式というクエストを受けてみてください。祝福の儀式？はい、異性の二人が行うクエストで最後まで進行させることができれば二人の絆を表す値が書き換えられるんです。です、パパとママの現在の状態も元の結婚状態に戻る可能性が高いと思われます。そうじゃなくて、値一つで結婚状態になったりならなかったりっていうのが。大丈夫ですよ、パパとママが結婚状態じゃなくても二人がラブラブなのは変わりません。そうだよね、ゆいちゃん、ありがとう。当然、やっぱり今の状態は元に戻したいし、それにゆいちゃんが探してくれたクエストだもん。ふーん、面白そう。ねえねえ、その儀式って別に結婚状態を回復するため専用ってわけじゃないのよね。結婚してなきゃ受けられないクエストとかそういうものじゃないんでしょ？そうですね、クエストを受けるのに特に制限はなかったと思いますよ。ならさ、私ともやってみようよ、キリコ。ずるいですよ、リズさん、私も一緒に行きますから。ちょっと、ゆいちゃんが私のために探してきてくれたクエストなんだからね。それが、詳しいことは私にもよくわからないんです。今までの解消のデータとは一致しないので、76層より上で起こるイベントだとは思います。曖昧な情報で申し訳ないです。ううん、そんなことない。そういう儀式があるって情報だけでも嬉しいよ。あ、一つだけ、77層以上でもらえる杖になる特殊な指輪がクエストのトリガーになるみたいです。杖になる指輪、ペアで身につけるものなんでしょうか？とりあえず上の階層を目指すしかないわね。情報は足で探すものです。もうリズ、シリカちゃん、はい、私も応援しています、パパ、ママ。よう。
どうしたの？これで決める。行くぞ。どうしたの？Thank you.
お願い聞いてくれる？今の戦闘キリト君の方が貢献してたもんね。え、そうだけど、そっか、なんか寂しいね。ちょっと前まではドロップ品も二人のものだったのに。でもこのドロップ品はやっぱりキリト君にあげるよ。私よりもキリト君の方が使いこなせそうだもん。え？なんで？え？私？そんなレアドロップ出して嬉し泣きかなーなんて。キリト君は何でもお見通しだね。ごめんね、私本当は最近ちょっと辛かったんだ。うん、それもあるかも。システム的な問題だって分かっていても、ふとした瞬間にキリト君のステータスが見えないとなんだか不安になる。それにね、22層の家に帰れなくなっちゃったじゃない。あの家にはキリト君と一緒の思い出が全部詰まっていたから。みんなと同じ宿屋で眠るのも嫌なわけじゃないけど、寂しくて。私もキリト君から元気をもらいたいな。何照れてるの？
んと元気を注いでほしいな。元気になれそう。
いよいよか。それって…いよいよね。そうだな。よし。キリト？よう。なんだ？よし。攻略会議を始めましょう。どうかな？うん、わかった。頼むな。よろしく、キリト君。それではボスの攻略に向かいましょう。
よし。アクティベートしておいたわよ。